定のため、座席にお座りの際にはシートベルトをしっかりとお締めください。電波を発信しない電式、また機内モードに設定された電式を常時にご使用いただけます。化粧室は前方に1つ、後方に2つございます。ジェットスターではご自身でお持ち込みのアルコールは機内でお召し上がりいただけません。また化粧室を含め当機は全面禁煙です。何かご不明な点がおありでしたらお気軽にキャビン中までお知らせください。まもなくメリオーダーゲール並びにジェットスターカフェの機内販売を開始いたします。商品の詳しいご案内はシートのベッドにございますメニュー表ジェットスターカフェをご覧ください。ご注文がおありのお客様はお気軽にキャビンクルーまでお知らせください。皆様のご利用をお待ち